はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回も強化街道高校、サクチャレ用のデッキでやっていきたいと思います。今回は野手用デッキで、やっていきます。荒方くんお借りして、むっちゃんと、とどろくゴーダのとしくんで、キャストオフナイトメルさん、この4人が特攻さんですね。で、火山院と星空星光くん、この2人が特攻2になってます。で、得意練習は一応全種類揃ってる感じですね。まあ、6種類揃える意味はないですけれども、まあ5種類以上にはなってますという感じで、強化解答なんで、まあ、ちょっとね、荒方と火山院が火力的に少しもったいないかなというところになってます。特に火山院は、タックボーナスがね、固有でついてないんでちょっと低いんですよね。それでもともと得意練習2中持ちなんで、経験点的には他の人たちに比べて少なくなっちゃうかな。あ、そっか。で、荒方はそもそも初仕様なんで、一応見ていきますか。タックはまあ確かに45ではあるんですけれども、固有で乗るので65まで伸びますね。さらに練習効果15持ってて、筋力ボーナスは4、プラス固有の精神ボーナスで、さらに45まで上がると筋力ボーナスが6に増えて、50になると練習効果アップ30で、筋トクはスイープで、筋トクはスイープで、コツはチャンス連打1走で、スイープの開骨1走を持っている形になります。コツは3つなんで、まあ、チャンスはね2回掴みたいですけれども、回収はしやすいかなと。となぜかエラーを持っているというところですね。まあ、1回はね使ったんですけど、ちょっとね、あの甲子園に出れずにね終わってしまったんで取り直してます。で、野手はね投手より難しいっす。難しいんですよ、自分のデッキだと。まあ、解放がねあんまり進んでないんで、ここは打撃でいきましょう。投手の方がね、まあ、解放が進んでたりするんで、パーセンテージ的には投手の方がいいかなと。あと結構ね経験点1万も超えたしね、だから投手の方がやりやすいかなと今のところは思ってます。これはどうしようかな。トシ君、荒方、やっぱ星空星光君はね技術をねめちゃくちゃ稼げますよ、本当に。あと星空星光くん、せいやフラゴなんだけど45にしてないっていう、42とかで止まってる気がする。あ、むっちゃんがいるね。ここはやっとこう。いいね。まあ、また序盤はねちょっと3回練習をして、みんなの評価を上げつつ進めていきます。ただ今回は街道キャラをあんまり入れてないんで、3回練習のね数が減っちゃうんですよね。だからのぼろくんいないし、かわせちゃんもいないし、かおるちゃんもいないからね、これだけでもうすでに3回減るから、ここにしよう。よしよしよし、永久期間、マジで永久期間だよ。で、前イベが多いのかな、前にあと4。あらかたコツは掴んでおく。練習でブレイクスルー始まったけど、さすがに体力がなさすぎる。1回寝て3回狙うか。守備早いね、星空星光くん。新ホモッケ回復が来た。新ホモテテーブルになるの、その練習効果15がついてるやつって、あれいいよね。そしてむっちゃんも乗った。ただ回復しつつ3回練習しよう、守備を。いいね、回復、とにかく回復。回復はしてくんなかったけど、イベントで回復してくれた。トシ君はこれがちょっと変わってんのか、精神的支柱を普通に取りますか。ここはちょっと3回いきます。精神的支柱があればね、みんなの打撃力も上がるし。あ、そうだ、阿久津の声、野手の場合は阿久津の恋なんだよね。市原やる気なさすぎる。とはいえ
変化球がねこう微妙に曲がってくるやつばっかりだから。これどう？おお、いいね。めった打ち大番狂わせ。全部20上がって金徳か、まあ、やる気と評価も上がっていくということ。力みすぎるなよ。冷静。リミッターを外せ。見てみたい。一応進めていきましょう。ここから11%か。原始的にはちょっともったいないような。回復しよう。むっちゃん頼む。いいね。もう俺は勉強なんてできないよ。で、あらかた。あれ、あらかたさっき練習だったのか。コツ連打。で、ここでもう一回打撃をやって、たとえタックが来てなかったとしてもブレイクスルーを打って3回練習にしよう。で、星空星光くん、ま、大番狂わせを取っていきましょう。チャンスのあれなんだっけ、勝負師は重いからね。さすがにちょっと一応見よう。あ、そういや、トシ君とか2種類目見てなかった。守備火山院はもうそのまま、星空星光がメンタルという感じ。ブレイクするからの3回目何にもない、ただ怪我をしないっていうだけだな。これ何が上がんだっけ。筋力か。早いな進みが早い。アトビーいないからね。てか絆まだか。ここは一回寝よう。本当遊びたかったけどな。よし、絆。絆の発生自体は体力は回復しないんで、ディゴディン。で、守備いいねー。トッシー、あー、なるほどなるほど、ムッチャンが働いてくれ。てかすげえな、やっぱりムッチャの働き具合が半端ないな。応援してくれたけど回復はしてくれなかったで、ここは覗くで、ナイトメルさんってなんだっけ。パワーとかだっけ、なんか忘れちゃったけど、上げとこう。とりあえず敏捷が全然上がんねえな。 E までしかいけないか。まあ、こんなもんでいいや。さて、またあ、メンタルか。火山院、そうだね、これにしとこう。で、コツ、トッシー、パワーヒッターはな、普通に取っときたいんだよな。いっそ、そこいつもいっそ持ってたんだっけ。そうかそうか。あー、3回いけるかな。これで回復してくれればいける。よしよし、 OK。 からのちょ見とこう。うわー、これダブルが来てんのか。100近くもらえるとはいえブレイクは打てないね。もうちょっとだったな。まあ、いや、コツもあるし。うん、これでいいでしょう。初詣には行く。で、健康、体力を回復させる。大吉、よし、いいね。そこから追加で発生。いや、追加でっていうのが何気にいいね。あー、で、ここは狙っていくか。じゃあ特に練習するあれもないんで。で、そもそも守備点はね、タックが来る可能性が結構あるんで、ここでまたブレイクスルーが打てればモテを盗め。
やる気は下がるけど経験点がいっぱい。あー来ない。うわー、むっちゃんがいるな。ちょっとこれは重ねるか、ブレイクスルーで。おお、すげえ。ちょうど足りてない、3種類が稼げた。ん、これはもちろんで進んでいくんだっけ。火山印とかなんか忘れたな。体力下げられたんだけど、ひどくない。パワーをじゃあ D にして、一応走力も上げて、もう D にして、こんなもんか。若干敏捷が足りてない。で1月の3週、そろそろ合宿を見据えて練習していかなきゃいけないんで、猫の恩返し、これどうすんだっけ。飛び込む。体力は下がった。チャンス、コツは1か2だったらな、結構よかったな。あ、監督強化。合宿の試合で負ける可能性があるかね。ムードとかそんなん持ってたな。割と適当だな今回。まあ、普通だったらね、ちょっとコツ見ながらいろいろやっていくんだけど。で、荒方くん、今時の掃除道具、これはね、回復ができるんだよね。ロボット、ロボット掃除機ってめちゃくちゃ高いよね。公園にどっか行っちゃったっていうけどさ、そんなんで済む。おすげえ、働く働き者むっちゃん。インコース、これでね、バレンタインくれたら最高だったのにね。お兄ちゃんバレンタインあげるよみたいな感じでさ、そういうイベントがあってもよかったんじゃないか。アベレージヒッター、精神的支柱取ろう。ムード5とか、連打インコース、いっそもと。でどうしようかな。ガザン1個作れんのか、やっとこう。で次はどうせ絆で回復させよう。うわ、ブレイクスルーになってんのか。いや、もったいないけどいいや。半分くらいでしょ減るの。33も下がった。コーチか、コーチはな、体力減るケースがあるからな。焼肉、石ころ。体力が減った。うん、1回メンタルを挟むか。ここはね、回復してくれる可能性はあるからね。まずこっちもらって、よし、ありがとう。君はこんなところに来てていいのかね。いないから、ほい。でブレイクスルーどうしようかな。ところにより打とう。あ、打とう。ほい。筋力が今足りてない状況か。もうちょっとやっぱ試合で打ちたいからね。っていうかね、ノーゴロ君のジャイロボールがマジで打てないんだよな。まずここは通過しなきゃいけない。一応自分の打席、リリーフじゃなくて代打だけど、弾道3は欲しいな。ミートを上げて、パワーがなさすぎる。2点、無理だ。負ける。しかも前村、俺の精神的支柱はどうなったんだ。これはいったか。よし、とりあえず1点返したぞ。もう一回待ってくるか。よし、せめて同点。市原、お前ならオッケー。危ねー、なんとか同点。いや、もう自分の首の皮一枚は自分でつなぐしかない。周りは信じられん。お前はいいやつだけど信じられん。いいね、ここ。
お疲れ様です。4月かで、一応メンタル監督評価1回やっとかないとまずいかな。ここ何ダブルになってる。あ、ナイトメールさんだけでこんだけ稼げるのか。まあ、トシ君とか荒方とかが来てるからか。ただちょっと3回狙いつつコーチで回復して、コーチが来ない。あれ、これは吹っ飛ばせば成功なんだっけ。お、体力回復してくれた、やったー。よし、これはじゃあ3回やりましょう。一緒に見ていい。精神いいね。よし、サボり癖にはならなかった。で、練習して、あー稼ぎたい。ここもいいけど、ここにしよう。普通に駆け回るランナー。おお、どこもなんとなくだな。いっか、ブレイクスルーかけてうろついて体力を回復させよう。どこがいい。監督ここでいいや。おっ、おって言ってもちょっと、まあうろつきって絶対やんなきゃいけないわけじゃないよね。いや、いいな、いいけど無理だ。経験点だけだったら別に金とか関係ないんで、まあ、回復要因だね。やる気負けてくれるし。さて、火山院、少し能力を揃えていきますか。とんでもねえな、技術だ。足りない、 C だな、これ無理だ、打てねえよ、ノゴロ君。肩も上げられないから、せめてチャンス覚えてちょっとでもチャンスに強くなろう。筋力、あー、いいねいいねいいね、むっちゃんいいところで仕事をしてくれる。キャッチャーはいらない。メンタル、うん、やっとこう。あ、星空星光くんメンタルか。回復量増えるからね、これ。これ誰でもいいんだよな、トシ君。うん、技術精神か。あー、ここでも、ダブルタックになってんのか。70、ちょっと待ってね。76、あ、こっちだな。さすがに、トシ君ダブルタックが強い。あ、そういえばこれ。1回目の金徳1回目だね。完走できなそうだな。あー、むっちゃん、もう1個あったっけ、なんかやってないやつ。で、ここは、あ、もう大盤食らわせでいいよ。体力は下がるのか。ちょっと待って、ブレイクスルーかけるか。ブレイクスルーかけの3回目、技術異常だな。困った時の打球の美を取るか。あ、これは回復、ただ全回復しないから、うろついて、え、これ失敗。あ、失敗すると大して回復しないんだ、なるほどね。ってやばいな、この技術量やばいな。洗礼の一撃取っちゃおう。窮地も取る。で、困った時の打球伸び、これ守備職人もいけるっしょ。これも一応取っとこう。守備職人で技術をさばくからの、3回目のむっちゃんで終わらせて、かつ体力も回復。いいね、一発逆転王。そういえば俺まだ一発逆転王の、あの、なんだっけ、チャレンジみたいなのやってないんだよな。で、一発逆転王を取る筋力が多分ない。トリックスター取った。一発逆転王251とかなんか取れなそう。
うん、まあ、これはここやるっしょ。一応見るけど。で、あとはひたすら打っていく。やだなぁ。もう野手はさ、まず練習試合で負ける可能性があって、さらに、ノゴロ君と戦わなきゃいけないっていうのがやだ。マジでジャイロボール打てないからな。お待たせいたしました。5番。どっちも、ストレスだね。試合は。パワーがねぇ。内藤さんよく出てんな。しかも鎧を脱いでるから足が速くなってんだよね。また出てるよ。うわ、つなげられなかった。危ねえ、ファール。危ねえって言っても、まあ別にいいんだけども。いない、出れなかったか。パワーヒッターが欲しい、マジで。パワーヒッターってコツくんなかったよね。まだ取ってない気がする。一杯の紅茶、これ何がいいの。レモンティー。調子極端とか、まあいいや。ここ星空ホチミツくん単独タックであそこまで伸びるか。で2回目、これ荒方くん無理だね。完走できないわ。で俺的には筋力が欲しいんだけど、筋力欲しいんだけど、80、90、100近く入るな。やっぱここだな。こいつに勝てるかどうかだ。俺はまずそもそも打てないから、もう断言する、打てない。せめてミートあげる。で、そうだよね、パーヒッター取れないよね。ジャイロボール重すぎるんだよね、本当に。0対0で迎える2回です。いや、ジャイロボールしかないとはいえ重いんだよ。いかないよね。取ってくれ、点取れなかったか。あのチャンスで点を取れなかったか。ノーアウトランナー1塁という場面で前の打ちました。初球打ち、いや無理だよ。抑えてくれてるよ、前村か。先発はこれは行くか。行かない。てかまだ1安打しかしてない。これどう、ギリ、よし。きつい、本当にきついわ。さてここから3回練習をカロリーバー食えばいけると思うんだけど、ただ果たしてその3回練習が残ってるかどうか。もう残ってない気がするんだよな。まあ、一応せっかくだからタックにもなってるし、ゲーここやりて。一応見とこう。ないと思う、ないということを確認する。あった。草の守備について語ってってもらう。打撃について語る。とにかくミートを上げる。あ、筋力が上がってくれた、やった。まだあったか、草のお前の存在忘れていた。まあ、やってよかったね、やってよかった。星空星光くんと一般人か。100、130くらい。まあ、むっちゃんも働いてはいるけど、矢部くんとのタッグだからな。じゃあまたカロリーバーを食って、で次はもうブレイクスルーができるから、いい練習が来たらやっていこう。でいい練習がなかったら一回精神を挟む。さあ、そしてなぜかミートが上がったから、パワー C、 一発逆転を狙っていこう。ちょっともうこの時期だからね、チャレンジが終わってしまう。一発逆転王はパワーストーン5個だった気がするんで回収しておきたい。周囲
第2球投げた、一走、これぞ一走の力。さあ追加点のチャンスを迎えました。ツーアウトランナー一塁二塁という、いいね、チャンスと一走が働いてる。海道リードで迎える6回です。ノーアウトランナー一塁という場面で前の今日6打点を挙げています。投げた、来た、行った。一走はもう一塁にいるだけで一走できるのか。海道リードで迎える8回です。今日3打席連続でホームランを放っている前の初球を行かなかったか。センターパワーがあれば今のも行くんだけどね。海道練習一応タックは来てるけど、いやどうする、次にかける、次にかけよう。葵ちゃんのところか、まあ、ただ振動がいるからね、打ちやすくはなってる。でチャンスあげとこう。ほか大番狂わす、結構筋力使う。まずは一発逆転を、これを回収しておこう。トリックスター重いね。あーでもそこまでか、かく乱が若干重めなのか。ささやき破りとっとこう、あんまり筋力ポイント使わないから。逆境も使わない、バントも使わない、粘り打ち、内野安打、まあ、ホームラン打つから意味ねえしな。もうとにかく能力上げは試合のため、試合で経験点をもらうため。お待たせいたしました。5番海道勝ち越しのチャンスです。ツーアウトランナー二塁という場面で打った、これは強烈、いった。さてこれで勝ち越し、点を取られている。いいね、みんなね、ルイに出てくれるわこのチーム本当に。投球これから2球目、変化球ストライク、入れてきたか。第3球を投げた、打ちました、痛烈、いった。おお、点を取られている、取られたら取り返す、それが海道の野球だ。5打点を挙げています。投げた、内角際どい球、ボール。第3球を投げた、インドを渡す、打ちました、痛烈、基本点。海道リードで迎える8回です。カクタクのポーカーフェイス、1塁という場面で前の今日7打点を挙げています。みんなと同じ顔をしている、さすがにポーカーフェイスだな。わからん、わからんが、そんなもの関係ない。あれ前村4失点してんのに頑張ったな。さてじゃあ最後はもうブレイクスルーやるしかないんで、なんかある？おお、いいね、うん、ここだな。ちょっとまた技術がミート100にしよう。あ、デスティスのさよなら男あったね、そんなの。ここ経験点もらえるわけじゃないんで、正直やんなくてもいいですね。100ミート上限アップとかないからな。じゃあ対左ちょっととこ、アローって左なの、なんか右だった気がするんだけど。でじゃあ守備上げとこう。俺どこだっけポジション、あショートだ。肩欲しかったな、まあ、D あれば最悪最低限の仕事はしてくれるか。なんか二遊間薄そうだなと思ってショートにしたんだよね。アロー右出し、ワンアウトランナーなしという場面で前の第2球投げました、アウトロー、ストレートは外れてボール。第3球を投げました、行くか遠くな、あギリギリか。4回の裏かわきたやつ欲しいよね。トップバッターちょっと弾道4にしたけどさ。第2球投げました、オッケーオッケーオッケー。6回の裏海道誰も出てくれない、アロー先頭バッターは前の、そんな強いか。初球から打ってヒット、センターからセカンドへ前の、
マジで誰も出てくれない。今日2本のホームランを放っている前の。みんなここまで来て疲れてしまったのか。甲子園ってどういう日程で進んでいくんだっけ。準決勝から決勝の間って空いてんの、日にちが。おお、やられた。最後、最後の最後に打たれた。これもまた甲子園よ。2位かで、エピローグはむっちゃんからもらって終わりと。ほい、9300か。まあパーセンテージ的な話をしても多分投手の方が出てると思うので、まあやっぱりね、野手、まあ、解放状況がね、やっぱりその特攻さんの解放状況があんまり良くないし、 SR しか持ってないんで、まあこれがね、 SR でも解放後とかになってれば PSR よりは高くなるんで、まあそっちを使っていけるんですけれども、まあ自分としては今のところ投手かな、投手で、メインを進めて、まあちょっと投手で詰まってきたら、まあ野手もやってみようかなという方向でやっていこうと思います。まあそんな感じで、今回はこれで終了します。まあサクチャレで結構大変ですけど、まあ頑張っていきましょう。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。